これはやばい。 70% 台は死にかけって、うちのおばあちゃんが言ってたぞ。みんなは大丈夫かい？今すぐ確認してコメントで教えてね。モバイル充電持ち歩いて外出るのが普通になってない？忘れたら一日不安になるよね。バッテリー交換すればそんな不安ともさらば。修理したい人らプロフィールの LINE から連絡してくれ。どこよりも安く早く綺麗に修理するから。依頼待ってるね。